レベルが上がりすぎてちょっと荒ぶない境ちょっとこの辺で、そうです、最初に触れてる。はい、いいか、せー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 、はい、あれ、あれ、竹内使ってるんだ。1本ぐらい、やばい、不調だよね。まだ家持っていきます。そうよ、そうじゃないだろ。こんなん、あげてほしい。まあ、あの、今日もそこじゃない、あれは正解です。下幕第3戦始めたいと思います。まあ大体いつもの道具で数計度 何名参加。あ、2時45分、2時半ぐらいは思ったんと吉田君で、 B チームが川田君と竹内さんで、 C チームが山ちゃんと北村さんで、 D チームが僕と加計さんで、 E チームが古村君と。はい、おしっこ、おしっこ、おしっこ、頑張ってください、頑張ってください。頑張ってくださいよ。はい、頑張りましょう。しばらく押さないそうね。とりあえず認定はあれですか。あ、前来るなんか来てる。上から炙り。いくらい長いこといいな思ってんな。出てたな、そこで。こうなって帰れる。3キロないな。うわぁ、282や。はい、今の魚やっぱあれやな、ないんやな。おぉ、口開けて餌埋まっとんで。ほんまに重い。6キロぐらい。あー、惜しい。5780。はい、次は OW いつでしたっけ。7月23日。あ、かぶ、え、かぶってんのかな。土曜日でしたっけ。土曜日です。かぶってるわ。あ、当然彼女も同じところで座らはったんですか。いや、こいつは結構釣れんかったんですよ。で、またエリア変わって、まあ、50アップが入って。え、彼女は何キロでした。5キロぐらい。それより4キロなかった。あ、そうか、なんか大きいネタね。はい、お疲れ様です。お疲れ様でした。早速ですけど、じゃあ結果発表いきたいと思います。13位は川翔があります。川翔今日は何でしょう。しょうもないですけど、ルアーです。第13位、周平くん。するのはベスト5です。ベスト5、4キロ台です。
冠どうする。さっきほんやったらペア賞が、次の3度このボートが9ポイントでペア賞獲得です。お、素晴らしい。第3位がこっから、あ、全部4キロ4,800ですね、ブルマ君。はい、今日は朝一はね、そこの前で買える買える上出たんやけど、まあ、サイズがちっちゃかったので、で、あとは風がなかったので、今日はサイトしに行きました。サイトで今日でかいのを置いたのは3つの前、3橋の横です。で、こうビードが抜けているところの中にボンと、こう釣れた中ででかいのにもう1本でかいの来たんですけど、それはラインブレークされて、そのウェイトで、最後の最後、そこの前で小南くんのモグラチャッターで1本出ました。で、入れ替えでそのベイトかなです。以上です。らしい釣りやね。らしい釣りやな。第2位ですね、5,430。はい、まあ、北村さんと同じくラホーレですね。昨日はちょっと濁りがなくて6キロぐらいは釣れたんです。で、今日朝一、どういうことやね。そうなんですよ、昨日は2人でまあ共に6キロずつ近いのは出てて、で、まあ、今日と安川からの濁りが入ってたっていうことで、まあ、朝一40アップがもうすぐ、ね、10本近くすぐ釣れたんですけど、で、まあ、そこからちょっと濁ってたんで、さらにサバエの沖ですね、エビもパッチとササバモのカラムエリアですね、まあ、鮎を待って食って捕食して、まあ、回復する魚を、まあ、入って、まあ、そこでまともにゴージアップがまあ絡んできたという形で、で、まあ、ジグヘッドですね、ゲイリーとフィッシュアローのコラボとキャンドルテールと、あと、まあ、テキサスですね、エビモの中をライトテキサスで全部で作っている形で、はい、今日はやらせていただきました。はい、おめでとうございます。素晴らしい。この新たなウェイトをさらにこれはすごい5,780。素晴らしい。どうぞ。はい、今日釣った場所は朝市、金華の、エリの沖ですね。もうボディウォーターのラインで入ってるとこで、羽ジャゴで1本40半ばぐらいのが来て、もうあと続かなかったんで、南に下って、その前に木の浜とか行ったんですけど全然ダメやって、もう浜大津の竹市場の沖です。で、基本的には竹市場の真沖で、西の協定場の方を見ていただくと緑の V のラインがあるんですが、そのまままっすぐ来たところに、笹場も小金ダムとエビも、これも混じったところがあって、エビもに、まあ、ほぼ全部ついてたっていう形です。で、釣ったリューは全部、ライトテキサスの 5g でビッグレトリンガーのグリッパーと、ウォーターメロンです。でもうそこ以外も全くどこちょっと沖流しても内入っても外行っても当たりがなかったんで、まあそこで全て取ったという感じです。で、まあ、タイミングが回遊の魚なんで、もうタイミングがなくなるとポッて止まってしまうって、で、まあ、ギルの当たりがあってまたこう釣り出すというようなパターンで今日は一日やりきったという形でございました。で、ミシガンの見ますね。ミシガンのミオスジよりも、一番今日大きいやつはミシガンのミオスジの赤部位あるんですが、それの北側のウィードのところで一番でかいやつが出ました。それ以外はもう
竹市場の沖の、はい、もうまあ北です。もうすぐ分かるポイントなので、ただまあ魚探ではちょっと何もか分からないんで、はい、これからもございます、ここでも取れるよ。ちょっとルール変わってるかもしれない。